毎度サブローです。さあやっとねアゲインガチャ来てます。引けます。はい、あげ玉プレゼントコースを選んで最大100連アゲインガチャ、8月11日12時から8月20日の朝の4時まで、いや3時59分までとなっております。さあ受け取りましょう。はい、じゃあガチャ画面行きましょうか。はい、アゲインガチャですね、詳細見ていきましょう。で、各コースね、分かれてますと。もうね、古参のモンストの方は分かると思うんだけど、最近ね、始めた方はこれなんぞやと。で、リセマラもね、しやすくなってるみたいなんで、それをね、参考、動画をね、ちょっと見ていただいて、まあ説明しますんで、こんなガチャだよというのを、ちょっと見せたいなと思います。はい、とりあえずね、限定のね、キャラクターがたくさんいます。それを1体ね確定でもらえるというガチャなんですよね。はい、じゃあガチャを選びます。で、上から順番になんですけど、レギュラーから、10連から最大100連いつまで続くかはあなたの運次第ということなんですけど、まあ私ね、メインがねパチアカなので、まあパチンコで、ね、ちょっと例えていきたいなと思うんですが、レギュラーの方はですね、パチンコで例えると大工の源さん、画像ありますけど大工の源さんタイプということで、まあ大当たりをね重ねて、まあ最大100連を目指そうと。100連で、まあ、大体継続率で言えば 90%、 90何パーだ、1回がね月で、多分これ50連がセーフティーなんで、継続率は多分80%から84%ぐらいの間かなと予想されてます。なんで 16% か 20% のダメなとこを引くともう終わりということで、レギュラーはそういった形のガチャになっております。じゃあセーフティーはもう完全に 100% 100凸の核変器ということで、まあとある魔術のインデックスとかああいう 100% でもう当たれば 100% 核変だよとST だよっていうのはセーフティー、まあ例えば話なんでね、これは全然違うやんって言われてあれなんですけど、まあそういったタイプになりますかね。まあ一番やっぱ僕はまだ始めて10日ぐらいなんで、そういうなんて言うんだろう、キャラがやっぱ持ってないんで、子さんの方はねキャラがあるんで、まあ10連でもまあいっか、まあいっかとはならんけど、まあ1体でもね多く私たちは欲しいんで、まあ最近始めたとか、まあそのディセマラするなら50連からやるのもありかなと。まあもちろん100連ねやってれば出るでしょうから、100連もまあそっちで始めるのもありかなと思います。さあ最後にね、チャレンジ、まあ一応モンストの公式がね言ってるみたいなんですけど、やっぱ一番人気と、10連オア100連天国か地獄かドキドキを求めるあなたに、もうほんとおっしゃる通りです。10連か100連、まあどっちか、まあいわゆるパチンコでいうリゼロだね。うん。1500発か、まあ3000発か、まあまあまあそんな感じの台。本当に 50% とは分からんねんけど、確率は多分 50% だと思うんですけど、1対1で当たると。まあ上から源さん、真ん中がとあるインデックスで、下がリゼロと、まあどの台打ちますかと。まあ私はね、まあ初心者なんでもちろんセーフティーかなと思うんですが、やっぱちょっとねギャンブル赤なんで、チャレンジの方をねやっていきたいと思います。ただ今押したんですけど、なんて言うんだろう、どういう演出で100連なのか10連なのかっていうのが分かりません。ただ一つ言えてんのが、1体ね限定が出るということなんで、おそらくガチャ引いて、そのなんて言うんだろう、限定キャラが排出されなかったら100連濃厚なのか、一気に100連で来るのかちょっとわからないんで、リアクションがね取れないと思って動画とか情報は見てないんで、とりあえずね、100連当たるように押していきます。それではいきます。え、もうここで決まってんのか。じゃあいくよ、ストライクショット。どうなの、確定数はない。
はい。あ、割れた。え、限定かな、わからん。え、もう一回。お、100円確定しました。やっぱ、なるほどね。あったー、めっちゃ嬉しい。100連やん、もう100連やん、これ。どんどん行こう、どんどん。お、鳴ってる鳴ってる鳴ってるってことは限定出る。ほら、これ演出なんですよね。あー、ハーレックスね、昔強かったですよね。限定です。さあ、えぐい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 。めっちゃいけるやん。さあ、演出はなし。じゃあもう100連引くならもう絶対出てほしいよね、限定ね。まあ、今のところ1体。さあ来い。おー、なんかそうだね、強そうだね。すいません、ほんとにわかで名前がわからない。さあ、いいペースですよ。で、40連かな、次。はい、行きましょう。何もなしだね、演出は。まあ、演出なくても割と出てるんで。さあ来い、止まれ、とりあえず止まろう。よし、 OK。 ああ、見たことある。さあ来い、止まれ、止まるんだ。ダメか。次で40連、50連目ね。 OK。 じゃあもうプチューンしようぜ。あ、ダメか、演出なしです。さあ、やばいぞ。今んところ2体かな。止まれ。お、出た出た出た。限定ではないよね、この子ね。あ、止まった。あー、ダメだね。え、この子は、そうだね、ユピテルね、持ってますね。はい、行こう。まあ一応ね、星6は順調に出てます。すごいよー。60連、なんかない、ならない。あ、ならないね。さあ、止まれ、止まった。おおお、出たね。限定っぽい顔してるけど。OK。じゃあ60連、70連目だね。70連目いきます。あー、演出ないなー。マジか。結構演出って出づらいんだな。あー、なんか強い寝てほしいな、一匹。止まれ。止まってくれ。止まらんやん。OK。80連目ね。いや、これでも。あんま良くないぞ。あんまり良くないぞ。聞いてるけど。強いの出てない気がする。さあ来い。音は鳴りません。あ、止まった。あー、ダメだね。うわ、きつー。じゃ、90連。まあ、無料だからね。文句は言いません。OK。なんか来い。あー、ないね。え、次はね、100連目は多分確定1体出るんで、ここは出てほしいところです。出ないね、止まったけど星5。 OK。 あ、止まった。おおお、誰だ、星4か。さあ最後ですね、100連。さあ最後、最後はいっちゃってストライクシュッ。演出なし、演出なしか、出ないっすね。さあ来い。あ、そういうことか。もう一回寝たからもうダメなんですね。獲得キャラ見ていきましょう。結構いますけど、この子から、あ、見れないの。はい、こんだけ当たりました。爆死ですね、これ。どう、ごめんなさい、全然によかだわ。100連達成ツイートしますか。はーい、まあこれ後でしよっか。はい、うーわ、80体オーバーですか。まあちょっとね、モンスター見ていきたいですね。はい、ですね、星5星6で、並び替えで獲得順ですね。はい、
この人がタイガーアイ強いのか、重心か、弱点キラー M、 おー、アンチブロックとアンチウィンドウ、はいはいはい。で、え、この2人だっけかな、かな、そうだね。あと星5でしたね。星5が、ね、4体。あ、こいつは進化しかないな。ラミエルね。ラミエルと、この子がハーメル。これ昔からいるよね。重心が解除強くなったのか。どうなんだろう。はい。で、ウィンディーネ。ウィンディーネはなんか聞いたことあるぞ。アンチワープ、アンチダメージオール。あ、いいね。魔法陣ブースト。はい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 。で、ハーレックス。ハーレックスはね、ほんと初期は強かったですけど、もう今ダメなのかな？オッケーオッケー。まああんまり見ないよね。はい。カメハメハ。重心化。アンチダメージ、アンチウィンド、レーダーストップ。いや、あんまり見ないな。はい。打診、ペンでいいんかな。重心化。あ、強いんじゃない？アンチダメージオール、アンチワープ、飛行、カウンターキラー。アンチブロック、え、めっちゃいいやん。この人は強いんじゃないか。火だね。はい、ですね。100連動画、アゲインガチャですね。やってみました。なんで、やっぱり、10連目でね、星4だけとか、まあ、限定キャラが出なかったら、100連濃厚となっておりました。まだね、引いてない方、もしくは、リセマラする方は、すごくね、おすすめなので、やってみてはどうでしょうか。いやー、燃えますね。ギャンブラーにもってこいのガチャだと思います。それではね、ここまでね、動画見てくれて、よかったらいいね。チャンネル登録よろしくお願いします。はい、それではね、次の動画でお会いしましょう。またねー。